スのインベント第11試合キック 60kg 契約3分3ラウンドを行います。ワンコーナー、ミラサクレックフェアテックス西川口ゆうやゆうや強そう、強そう、アドコーナー、マッハコーナー、キックライト級王者原田よしき。さあ原田さん、これ今5連敗中なので、はい、なんとか止めたいところです。そろそろね、勝ちたいところですね。そうです、ね、はい、あの強い相手との今までやってきたんで、だからもう帳消しですよ、今日勝ったら。投手選手、はい、そして郷州正信選手、平本蓮選手とも、ね、戦ってきました、はい、詳しいですね、あなたね。いや、もうめちゃめちゃ見てますから、すごいね、リサーチ済み。そしてユーヤ選手はこちら、ゲイオ選手、はい、ゴンナパー選手がいるフェアテックスジムからの贈り物です。贈り物、そうです、4勝中、すべて 4KO ということで。 4KO、 そうなんです。何が得意なんですか。何が得意、これで、ね、肘と膝が得意なんです。肘ですよ、肘。そうです、肘。ただですね、この試合、はい、原田選手にとっては挑戦なので、はい、なんとかですね、止めていただきたいなと。いただきたいっすね、そうです、ね、そうなんですよ、皆さん、ぜひ原田選手に皆さん力を送っていただきたいと思います。ラウンド1、そうなんです、ゲイオのジムなんですよね。原田選手がふわっちの配信仲間なんでね、そうです、ちょっと応援しちゃいますね、やっぱね。銀色のパンツが原田よしき選手、はい、色緑色のパンツがゆうや選手です。さあ原田よしき選手、こちら前を開けています。お、左のロキック、いいね、このロキックいいですよ。いいですね、ゆうや選手もこちらプレッシャーをかけていく。さすがですね、やっぱりゆうや選手は。さあ原田選手ローキック、そうです、まずローキックからいった方がいいですね。ローキックから蹴っていくと絶対あのパンチ当てれると思う。はい、お、いいですね。おいいよ、このパンチ。ゆうや選手も若手のホープですからね。あ、原田選手はあのサウスポースタイルなんですね。サウスポースタイル、お互いサウスポー、はい、あ、そうですね、そうですね。いいですよ、いいですね、これいいですね、これお互いいいですね、はい、あ、いいですね、今のね、左のジャブ見えてないんで、はい、いいですよ。ただやっぱりあのゲイオンのジムなので、ゆうや選手もあの、はい、ムエタイのなんていうんですかね、プレッシャーの飛び方知ってますよね。あ、なるほど、前に詰めようとしてます。はい、距離を置いて戦いたいのが原田選手です、ね、あ、なるほどね、確かに距離測ってますね。いいですね、今のでいいです、いいですよ、右からねリズム作ってます、ね、はい、いいですよ、はい、ただゆうや選手もプレッシャーがすごい、ふわふわにゃんにゃん、ふわふわにゃんにゃん、ありがとう、二十ありがとう。原田さん、ローキックいいですよ。いい光ですね。ローが当たってるからパンチ見えてないんですよ。なるほど。さすが。これは、これは、これは今のところね。原田さんいいです。原田さん動きいいですよ。いいよこれは。今日動きいいです。さすが、まあ原田のメイン。原田選手回り込みたいですね。そうです。距離を測って。ゆうや選手のローキックもすごい。ゆうや選手が乗ってきましたね。よしきコールです。さあよしきコールが来ました。大花火、どうもありがとう。ラスラス、さあリスナーの皆さんもね、よしきコール心の中でね、捉えてください。よしきよしき、皆さんとんでも応援してるぞ、はい、リスナーも応援してますよ。本格的やな。今まさに1065人が原田応援してます。これね、逃げない相手を当てたのがすごいですね、原田さん。そうですね、挑戦ですよ、男ですね。あ、男です、ね、さあ原田さん、おお、あ、そう、全然まだ、あ、いや、右入ったか。大丈夫ですよ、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 はい、ここはクリンチでね、クリンチで終わりました。残り時間30秒、30秒。原田選手もね、これまあいいですよ。あ、いいですね、原田さん、左、いい、お、右、今のちょっともらっちゃいましたね、あれ気をつけたいですね。原田選手は間合いをね、これ開けた方がいいです、はい、今の方がいいです。今の気をつけたい。これでローキックからパンチ当てた方がいい。残り10秒。あ、ハートありがとうございます。いけー、よしきよしきよしき、いけ、そう、よしきでハートありがとう。まだです、これからです。よしき、第1ラウンド終了です。これは1分間で入ります。はい、1分から1分です。今いいんじゃないでしょうかね。今どうされてみますか。まだどっちも取ってないと思います。取ってない、まだ10対10、10対10かな、いや9対9かな、9対9。あ、お互いローキック、なるほど。いろんないますけど、妖艶ですね、セクシー。いろんな時間まで大丈夫ですよ、はい、大丈夫ですよ、ね、いけてますよ、あ、大丈夫、大丈夫で、もう少し1分前になったら、ハイにして、はい、相手選手、若いのに落ち着いて、そうなんですよ、不気味なんですよ、ゆうや選手。
もう切れがいいのでいいですね、まだ行きたいセコンドー、焦ってきてるんですセコンドー。いや、ゆうや選手ね、ビクともしないです、ビクともしないです、ポーカーフェイスです、ポーカーフェイスですか。いや、ハルタさん気持ちが負けないんで、気持ちですね、気持ちでいきましょう、気持ちです。ワン、ツー、相手冷静なんだね、ごめんね真逆のことですよ。でもね、この羽田さんのね、ローってね、いいと思うんですよ、ローね、そうです、距離を置いてね、アンチャッタイ、ゆうや選手は前に前に行きますね、はい、羽田選手のでもね、はい、アンチは相手見えてないと思うので、相手見えてないですか、そうです、時々ジャブ打ってもいいと思います、僕にも見えてないですからね、はい、あなた見えててください、お客さんなんか、いや、羽田選手いいですよ、蹴りいいですね、原田選手。いいですよ。中根さんはちょっとあれじゃないですか、分かってきたんです。分かってきましたね。ここに来てようやく格闘が分かってきました。そうです。原田さん、焦らない方がいい。ちょっと前蹴りでね、首を当たりたいですね。相手が前蹴りしてきてるんで、ちょっとローキックでその前蹴り止めたいですね。なるほど。あ、これいい。いけるじゃないですか。あ、今のはスリップですね。今スリップです。ノーダウン、スリップ、スリップ、スリップ。ノーダウンです、今のは。パンチもいいですよ、原田選手。パンチいいですね。はい、おお、いけるいけるいける。原田さん、さあ、この原田さんのローキックは絶対いずれ効いてくるんで。あとね、絶対やってきた方がいい。ただ、雄也選手も体が強い。あー、強い。さすが4勝全部 KO だけのことはある。今クラッシュで活躍している最強優馬選手、最強春馬選手のね、弟と試合をしています、この優也。そう、マルシャル、春馬いけ、ザッサス、頑張って、ローも聞いてる。さあ、皆さん、1071名の皆様、春馬さん、これローカットしたか、あ、これはちょっとローカットした、ちょっともらいすぎじゃないですか、あ、回ってますね、これ聞いてますか、これロース、これね、ちょっと相手のパンチ効いてるんで、今効いてますか、これちょっと入っていると思います、ちょっと入ってますね、はい、まだ攻めていきますから、まだ気持ち悪くないです、ガード上げてほしい、ガード上げて、ちょっと顔面もらいすぎですね、14人いますから、すごいです、はい、これ中西さんすごいですよ、これ SN 超えたらすごいよすごいですか、すごいです、はい、このインターバルで頑張ってほしい、インターバルでどんだけ休めますかね、これね、そうなんですよね、レベリーもね見てると思うんで、ちょっとやられすぎると止められちゃいますよ、負け出した時にセコンドー、メガホンありがとうございます、セコンドー、そうなんですよ、キックルールですからね、今 K1 系のグループでも活躍しているユーヤ選手強いです、ゲイラの陣ですからね、さあラストラウンド、皆さん羽田よしきに皆さん力を、はい、どうも、はい、これお願いします、羽田よしきの男の試合、今やは切りました、左切りましたね、完全に入りました、カード上げてほしい、カード上げてほしい、ただ目は死んでます、羽田選手は勝ちます、応援してましたの、よし、よし、勝者、ユーヨー、負けちゃった。
裏高田原田選手が3ラウンド20秒見せてくれましたよ。喧嘩を制したのはユーヤでしたね。ユーヤ選手も素晴らしいです。勝者を制したのはユーヤでしたね。激闘を届けた、はい、原田芳樹選手にもう一度拍手をお願いします。3ラウンド20秒レフリーストップに TKO によりましてユーヤ選手が勝利。原田選手は最後まで諦めなかった。いや、いい試合でしたよ本当に。ユーヤ選手もすごかったな、うん、強いですね。ユーヤ選手には勝利賞これから K-1 でね輝く2番勝負水道橋のつもりホエプロテイン1キロが送られます。さあ、いや、ナイスファイトですよ本当。はい、ナイスファイトでした。花火10本ありがとうございます、これはねもうファイナルにふさわしいね。ありがとうふさわしい戦い、ありがとうございます。ファンタスティック花火ありがとう。八丁堀さんありがとうございます。ありがとうございます。これ谷島さんどうでしょう。いや、もうこれね、まあ、僕序盤からちょっと泣いてしまいましたけれどもね、え、本当になんかそれでは本日出場しました須藤の選手はありがとうございます。ハート同じ配信者ですね。やっぱハートの選手は、いや、思いますよそら。阿部ゆりや根本和樹、ゆり松井理恵、中村松本すごかった。花火ありがとうございます。最後は大花火ありがとう。ありがとうね、大花火ありがとうね。皆さん、春田選手の男気、はい、広場エリカ人に秋吉、高木美玲子、健闘をたたえてください。山田隆弘、健闘翼サパーテッド、川村雄太郎、松井